ッチです。七鉄八本です。この練習したんです。今回は福岡の方に来てるんですけども、ツイッターの方でね、ダイレクトメッセージいただきまして、急遽このアンサンブルに花本で入ってみようかというところです。こういう和楽器と花本でコラボするってことは、今回の旅だと初めてかもしれないです。この街のおすすめとかあったりしますか？大牟田市の、ゆるキャラの、ジャホ。このゆるキャラはもともとは大牟田市の有名な祭りで大蛇山というお祭りがあるんですけど、その大蛇山をモチーフにしたゆるキャラです。なんかゆるキャラの中で結構人気だっていう話を聞いたんですけど、今ゆるキャラグランプリで現在1位。おゆるキャラっていうのはクマモンのゆるキャラ。そうです。フナッシーもゆるキャラなんです、はい、それをじゃあフナッシーとくまモンとかを差し置いて今1位。すごい。フナッシーは殿堂入りでもう先輩なんです。ああ、もう一度ってもうそっからのレジェンド枠みたいな。レジェンド枠にこれからなるかもしれない。何のこと、妖怪ウォッチを作ったレベル5が大牟田出身なのでそこで作ってもらう。そうなんですね。なるほど。そういったこともあるそうで全然知らなかった。それでは本日もご清聴いただきありがとうございました。ミッチーでした。バイバーイ。